さあどうするんだ。おお、面白かった。やっちゃうな。やるじゃねえか。やるじゃねえか。おオイラの力を。おお、長い。これに耐えられるか。くそ。まったくしつこい。お前はその子。俺の剣を受けてみろ。完全に
かも見せまだ今だ。大変だよエルヴィンみんなよーしおい
くなったぞ。かの者に風のごとく軽さを。